サポーターの方の率直な意見をペトロビッチ監督に当てることは非常に有意義だと思います。ペトロビッチ監督も自分の信念のもと、サッカーを追い求めているわけですので、このような議論は非常に有意義じゃないかと私も感じております。はい、どうぞ。先ほど私話しましたけども、今の議論にあって少なくとも今年度は、今シーズンはその目指す魅力あるサッカー、まあ、具体的な話はいろいろ出ましたけども、そういうサッカーをするということと優勝を目指すといういわゆる試合に勝つということの両方を追求するということを約束した覚えが私にはあります。当然したがってその過程も大切にするし、結果も大切にすると。過去の2年間という部分のところでは非常に結果ということに対して曖昧な状態でチームというのが活動をしてきてしまったのではないかなという反省も踏まえて、今年のシーズン開幕にあたりその部分を明確にしたつもりです。まあ、島崎さんの先ほどの質問に対して皆さんの反応も見させていただきましたけども、両方が良ければいいし、それを目標にしているというところだけは理解をしていただきたいと思います。それだけは付け加えさせていただきたいなと。まあ、もちろん両方を追い求めることも大事なんですが、おそらく皆さんでは結果を求めてくれと、ごめんなさい、まあ、ことなんでしょう。はい、どうぞ。はい、どうぞ。Eén ding wil ik nog zeggen. Als je visie iedere jaar verandert, dat wordt alleen maar lastiger. Als je visie hebt en werkt, dan ga je met kleine aanpassingen, met betering misschien, begin ik bij mijzelf, juist misschien een paar dingen veranderen en dan ga je vooruit. Maar als wij iedere jaar één jaar verdedigen, ander jaar aanvallen, en dit en dat, dat is gewoon zo lastig overal. En dan nog één ding, willen zij nieuwe Hasebe zien, nieuwe Habe zien, nieuwe Tulio zien, nieuwe Fukuda zien, nieuwe Shinji Ono zien? Of willen zij kijken naar matige spelers die achter de lijn staan en af en toe vijfde worden, derde worden, vierde worden, zonder enkele identiteit van Urawa Red, zoals we vroeger hadden, Okano, Fukuda, Shinji en zo. Willen we dit, dan moet je wel tijd hebben. Abe was ook niet in het begin top, Hasebe was ook niet in het begin top. Wij hebben in potentie jonge spelers die dit niveau kunnen bereiken, maar zij moeten tijd krijgen. En daarom hebben we die visie dat we vier zo topspelers in de toekomst voor Urawa Reds krijgen. Dat is in belang voor iedereen, voor de club, voor supporters, voor iedereen. En dan nog een keer wil ik denk zeggen, even denken na waarom zijn die spelers allemaal weggegaan. Ook een beetje nadenken. Niet door Petrovic. En niet door GM en niet door Shatterstein. En dan moet je wel een beetje tijd nemen om deze jonge spelers tijd te krijgen om dit te bereiken. En dat kan alleen maar met de aanvulling. で一つだけ付け加えさせてください。まずクラブとして、毎年毎年、ビジョンというものが変わってしまったら、どんな監督が来ても難しいと思います。毎年毎年、スタイルが変わるというのも良くないと思います。この一つの年は守備的に戦ったり、じゃあ次の年は攻撃的に戦ったり、また守備的になったり、そういったことを言ったらあちこち行って不安定になってしまう。サポーターの人たちはやはり新しい長谷部だったり、新しいトゥーリオ、新しい小野伸二だったり、新しい阿部、細貝、その他素晴らしい選手たちがこのクラブで育っています。そういった選手たちを、また見たいと、育てたいと思っているはずです。それは自分の考えの中では攻撃的なサッカーをしなければ育たないと思います。引いて守って、カウンターをするということであれば、特にそのような選手がいなくてもできてしまうと。未来を見据えて、浦和レッズの未来、サポーターの人たちの未来を見据えたら自分たちが攻撃的なサッカーをするべきだと思います。そしてよく考えて、なぜ今自分がやった選手たちが出ていってしまったのか、それは私のせいなのか、
それは GM のせいでもなく社長のせいでもないと思います。ではですね、まあ、質問を、当てたいんですが、もう一つだけ、ちょっと関連した、質問がこちらにあるので、そちらを先にやらさせてください。監督にお聞きします。次の試合で起用する選手を会見で発表してしまう意図は何なのでしょうか。Als je zo'n vraag stelt, dat lijkt of ik iedere wedstrijd doe. Dat is gewoon een paar keer gebeurd. Ligt aan de vraagstelling. Dat moet anders vragen stellen. Ik ben wel toevallig iemand die probeert alles te weten, hoe vaak, wanneer. Die heeft dit, dus bij mij ontbreekt de informatie, en dit is gewoon twee of drie keer gebeurd. En dat doe ik, dan ga ik één reden zeggen en niet meer. Dat is een aantal keren, jonge spelers moeten erin komen, zoals dat bijvoorbeeld Schutte moest spelen. Of na lange tijd moet spelen, wil ik ze niet drie uur voor de wedstrijd verrassen dat ze niet schrikken. Dan wil ik ze meer tijd geven, dat ze thuis nadenken, dat ze tot rust komen, dat ze voorbereiden voor morgen voor de wedstrijd. En dat is twee, drie keer. Andere keren, journalisten weten bijna in 95% gevallen weet iedereen ongeveer wie gaat spelen. En dat is één reden, een andere reden, dat kan ik niet hier roepen, dat zit alle kranten zo, dat is niet goed. まず先ほども言いましたが、質問の仕方によっては毎回やっているように思いますが、自分は意図的に試合前の会見で発表しているのは、今までで2、3回です。その中で、理由はたくさんいくつかあるのですが、ここにはやはり他のジャーナリストもいますので、一つしか言えないです。申し訳ないです。それは若い選手を使うという判断したときに、試合前のミーティングで選手を発表していますが、そのときに、例えば、直樹がまた戻ってきて出る、怪我から戻ってきて出るっていうときだったり、高橋俊樹が右サイドバックに出るという時だったり、そういった時に事前に外にインフォメーションすることによって選手も落ち着いてしっかり準備ができる、若い選手が、そういった意図がそのたくさんの意図の中の一つにも入っています。ただし、他の試合であれば、まあ、その他のチームもそうですが、毎日毎日練習を見に来ているジャーナリストの人たちにとっては、次のスタメンを予想するのはそんなに難しいことではない。自分たちではなくて他のチームもそうです。だから自分が毎回毎回発表しているということは、それは間違いです。今シーズンであれば 2,3 回でしかありません。ちなみにですね、ペトロビッチ監督は、山田直樹ベンチといって次の試合でスタメンで使ったこともあるんですね。私は、まあ、まんまと騙されてですね、原稿で嘘を書いてしまいましたね。まあ、できればペトロビッチ監督にはこのような、まあ、騙すようなこともやっていただけると非常に、僕らもありがたくないですね、これね。まあ、ただこういうこともサッカーの楽しみの一つかなと、まあ、これに関しては思いますね。では、会場から質問を募りたいと思います。はい、今目に映った真ん中の、中段2段目の方お願いします。あ、すいません、室井です。すいません、ごめんなさい。中段2段目の方、にお願いいたします。黒い、シャツの方、はい、申し訳ないですね。すみません、中井と申します。スタイルの件に一回話を戻させていただくんですけれど、スタイルっていうのはクラブ側が明確に明示して監督に要求して、それで見極めて、その質があるかどうか監督を見極めて、それで取ってきて、選手もそういう選手を揃えて、戦略の部分をまず整えて、で戦術に落とし込むっていう形が正しいんじゃないですか。さっきから説明聞いてさっぱりわからないですよ。スタイルとか、そんなものはビジョンと呼ばないでしょうし、聞いてて我々が何回も聞かされてるのに分からないものを監督に言ったらプロだから分かるってこともないと思うんですよね。それに北監督にそれが結局丸投げになってて、
だから必要な選手が足りない、補強しなきゃならない、補強すらもちろん毎年必要だと思いますよ。ただ、選手を大幅に入れられなきゃいけないっていうのは、そもそも見極めの時点で間違ってるということですし、今季に関しても間違いなく成績が足りてないわけですよ。目標とも全くかけ離れてるし、やってることが失敗だとは思わないんですか。この認識の差が観客の動員にそのまんま直結してるんじゃないですか。がっかりしてるんだよ。ではこれは GM に話しましょうか、どなたに話しましょうか。 GM と社長ですね、では GM からお願いいたします。クラブとしてチームとしてどういう戦い方をしたいかっていうのは、先ほども何回も言ってますけども、攻撃的に自分たちがイニシアチブを取ると、そのイニシアチブを取るためにはやはりディフェンスの選手でもしっかりボールが扱えてポジションができないと、自分たちがイニシアチブを取ることができない。で当然選手を補強するときっていうのは DVD もいますし、実際に J リーグのゲームを見に行って、そこでリストアップした選手たちがどういうスタイルでプレーしているのかっていうのを見て、それで獲得を決めていきます。それはクラブとして攻撃的に戦いたいですから、だからしっかりボールを扱えるセンターバックっていうことで永田をセンターバックの中で補強したと。これはクラブとしてこういうサッカーがしたいから、こういうチーム、こういう選手を入れるっていうことにつながっているというふうに思ってます。それはもうマルシオも同じことです。しっかりボールが扱えて、そして、点を取るための武器を持っている。やはりそういうことでチームを編成していくのがチームのクラブの、クラブとしての、マネジメントだというふうに思ってます。一つ補足といいますか、私の方から本当は私は質問しちゃいけないんですが、永田充選手を、獲得したわけですけども、事前にペトロヴィチ監督が、ラインを高く打ち上げて攻撃的に戦うという、やり方を GM さんは認識して永田充を獲得したんでしょうか。はい、そうです。という答えです。ではおいそれは直接ペドロにじゃあどんな選手が必要だっていうんではなくて、我々はこういう戦い方をしたいと、それでペドロにやってくれるか、守備的に戦うんではなくて攻撃的にプレーすると、自分たちがイニシアチブを取る、でそのために必要な選手が永田だということです。 That is the most exactly intelligent frag van meneer en dat hebben gewoon vind ik topvraag en dat GM heeft net beantwoord. Wij hebben in communicaties gezegd, zij hebben mij gevraagd, wij willen zo spelen, wat is jouw stijl? Ik heb gezegd, ik sluit mij aan, dat vind ik aantrekkelijk. En echt voetbal, om spelers beter te maken, offensief spelen, aanvallend spelen, omdat blijf ik nog steeds zeggen, ik vind zonde als dat Genk niet aanvallend spelen. Ik vind zonde als dat Noord niet aanvallend spelen. Ik vind zonde als de Schutter niet aanvallend spelen. Ik vind zonde als dat Schulke niet aanvallend spelen. Het is gewoon zonde voor de speler. En dan dat we nu onderweg 13e staan, dat schaar ik mij kapot hier. Dan mogen jullie op mij schieten als jullie willen. Maar ik weet dat dit is de gewoon beste weg voor de wedstrijd voor de speler. En nog steeds, en nog geen keer compliment voor de vraag. Maar wij hebben wel anders van tevoren alles besproken. En dat moet ook zo zijn zoals zij zeggen.今の質問は非常に賢い質問だと思いまして、その通りだと思います。事前に、クラブの方からしっかりコミュニケーションは自分の方にはありました。自分たちは攻撃的なサッカーをしてラインを高くしたいと、早くボールを奪って魅力的なサッカーをすると、そういったことはできるかという話を聞いたときに、自分のやりたいサッカーと合うと、自分をやりたいと、そういうことをしました。先ほども、何回も言っていますが、自分たちは攻撃的なサッカーをしたいと、それもやはり若い原口元気だったり山田直樹、小島修斗、高橋俊樹、そういった選手は攻撃的なサッカーをすることによって育つということを今確信を持っているからだって、ただし今13位という順位に立っているということは自分は非常に恥ずかしく思います。皆さんがものすごく怒っているようでしたら自分のケツを蹴り出してもらっても構わないと思います。ただし攻撃的なサッカーを続けることによってそういった選手が育って必ず裏列にはいい方向に進むということも確信しています。
では、また質問なんですが、先ほどちょっとマイクを取り上げてしまったんで非常に申し訳ないので先ほどの方にお答えしていただきたいと思います。あ、室井です。よろしくお願いします。先ほどペトロビッチ監督から、我々は100年サポートを続けると、全くその通りで僕らはあのクラブを選べない、もうこのクラブを選んでしまったからには変えるわけにはいかないわけですね。で、先ほどまたこちらのペトロビッチ監督からあったんですけど、クラブの方針が毎年毎年変わってしまうようではやはりこれもうまくいかないだろうということを先ほど監督の方からあったと思うんですけれども、事実、この19年ぐらいになりますけど毎年変わっていると言っても過言ではないですね。唯一あるとすればあのオフトからギド、オジェクの途中ぐらいまでという感じになるんだと思うんですけど、そういう形であのクラブとしての軸っていうものを作れないここまで来てしまったというのは、また今も作れないというのは監督の問題以前にクラブ、浦和レッズというクラブのそのものが問題を抱えているんじゃないかと言っているんですけど、これはあの、ご指摘をしましたですね、橋本大臣、GM とは去年最終戦ちょっとお話をいたしまして、5年10年で変わってしまうようなクラブになったら困るんだということで、今後先ほどペトロビッチからありましたけど100年続くクラブというのを目指してもらいたい、でそれに対して GM の方からはやるとお答えをいただきました。とてもその状況ではないと思うんですね。クラブとしてクラブが変わっていこうとする気持ちはあるのか、そこを聞きたいです。では、まずじゃあ GM からお答えしていただきたいと思います。今戦ってるスタイルっていうのが僕はレッツが目指すべきスタイルだというふうに思ってますし、ペトロを信頼して選手たちを信頼して今のサッカーを続けていくことがレッツのスタイルの確立につながっているというふうに自分は確信しています。今の攻撃的なサッカーのスタイルっていうのは変えちゃいけないというふうに思ってます。ちょっと社長にお答えいただく前に、今のご質問者の方に補足した意味での質問がこちらにありますので、それを踏まえて社長にお答えしていただきたいと思います。浦和レッズは来季以降、どういった改革を打ち出してチームを作り上げるのか、チーム作りのコンセプト、短期的な目標と中長期のビジョン、実行に向けてどのような体制を作り上げるのか、そして、来期のペトロビッチ監督の去就について、今の段階での明確なクラブの考えをお聞きしたいと思います。社長お願いします。はい、申し訳ありません、私の言い方が悪くて理解されてないかもしれませんけど、最初の挨拶のところで今シーズンに入るにあたってクラブの中で多くのメンバーで浦和レッズというクラブのビジョンについて話し合いをして共有をしたと報告させていただきました。3つの観点からで、地域に根ざすという意味でこれまでも続けてきているハートフルとかレディースとかランドの活動等を継続してやっていくんだということ、それから地域のファンサポーターの皆様から愛されて、別の席で私行ったことあるんですが、皆さんから信任されて初めて来場につながると、埼玉スタジアムに来てもらえるというところなんで、そういうクラブ作りを目指すんだと。でチームはその勝利をアグレッシブに目指すチームを作るんだというようなことをビジョンを確認して共有したつもりです。それを現時点で見直すといったような思いはございません。でそういったことに立って、先ほどから話題になっているレッズスタイルという言い方がいいのかどうかは別にして、
私は今のチームに対して求めているのは、まあ、勝つことと魅力あるサッカーの両方を追求しているか、二つ目は最後まで諦めない勝利の執念を見せているか、で三つ目は豊富なコミュニケーションでしっかり監督と選手、あるいは監督とトレーナー、監督とドクター、監督とクラブのスタッフといったようなところのマネジメントができている、これをベースにチーム作りが行われているかという観点から評価をすべきだというふうに考えていますし、私は毎日大原に行けているわけではありませんので、都度 GM からはこれらの観点から現状がどうなっているかという報告を受けているつもりです。現時点でこれらの観点から否定的な話は私の方には入ってませんし、私自身も大きな問題は抱えていないと。残念なことは何回も言いますけども、過程と結果という中で結果が現時点で出せていないと。残る10試合で何とかしてこの結果もついてくるような試合をクラブ一丸となってやっていきたいというふうに思っております。